皆さんこんにちは。久々の投稿になりますが、早速おすすめのゲームを紹介していきます。今回紹介したいゲームはこちら、ディスマンテルです。ディスマンテルとは、分解する、取り壊すという意味でこのゲームのそのものを表しています。Steam ほか、Google Play、PlayStation Store、Nintendo Switch でも発売されております。Steam では2050円となっていて、セール時にはもう少し安くなると思いますので、ウィッシュリストに入れておきましょう。各プラットフォームの詳細は概要欄に記載しておきますのでご覧ください。簡単なオープニングがございますので、そちらをまずご覧ください。This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Everyone will be provided a safe transit as soon as possible. We all do what we must just to survive, just to exist.When our society started to collapse, I was prepared. My underground shelter was filled with food and supplies. But that was years ago. Nothing's left now. I have no idea what awaits me at the surface, but I can't stay here. All I know is that there's supposed to be an evacuation site to the east. I need to get there. I need to escape this wretched island.ということでここからゲームスタート。世界がおかしくなったから、地下シェルターに逃げ込んだはいいものの、食料が尽きた、東の避難所に行けば何かあるかもしれないって感じ。見下ろし型のシューティング、アクションゲームとなっていて、世界観と操作性はハウプーサバイブに似てる。このゲームが好きっていう方にはたまらない一品だと思う。そしてこのゲームの最も重要なポイントが、取り壊す、解体するという、この世界のほとんどのものが殴ったら壊れるということ。壊すと素材が手に入り、その素材で武器や防具をクラフトし強くして生き残ろうってのがこのゲームの目的。ただ、初めから全てを壊せることはできなくて、武器の強化や、新しい武器のクラフトにより壊せるものが増えていく。まずは今持っているバールのようなものを強化していく。まずは手当たり次第その辺のものをぶっ壊していきます。物を壊すだけで経験値が入り、レベルが上がります。レベルによるステータス上昇はなく、新しいアイテムや装備を発明するのにレベルが必要になりんす。今の武器の強さだと、椅子を壊せる程度でドラム缶を壊すことができない。その辺の石も壊すことができるが、今はまだまだいろんなものが足りません。まずは壊せるものを壊して素材を手に入れ、集めましょう。クエストはこのワールドあちこちにあり、クリアすることでたくさんの経験値などもらえますので、見つけたら率先してクリアしていきましょう。各地にキャンプができるところがあり、ここで休憩やクラフト、武器の強化ができます。これで一段階バールが強くなり、壊せるものも増えるようになります。先ほど壊せなかったドラム缶が壊せるようになり、素材回収も楽になります。下の四角の数が今持てる素材の数、これはバックパックを強化すれば増えていくので、バックパックも優先的に強化していくと良いでしょう。このゲームの素材数は結構あり、バックパックの中身を預けられるのはキャンプ地にあるボックスのみ。すぐいっぱいになるんでそこがややめんどくさいと感じるかもしれません。さてもちろん敵もいらっしゃいます。これはゾンビなのか何なのか。この世界はどうなってしまったのか。といった感じでその辺はぜひご自身で遊んでみてくださいね。ステルスもできて、バックアタックすればダメージも多いんですが、すぐ見つかるんでヒット&ウェイした方がいいかも。そのうちノックバックさせることができる武器も出てくるのですが、基本1ヒット&ウェイがいいと思います。で、難易度的には、中盤までは中の上といった感じ。っていうのも体力が少なすぎて、2、3発食らったら落ちにます。敵の動きを把握すれば、ノーダメージでいけるんで敵の予備動作を覚えておきましょう。この辺の住宅街の壊せるものは壊し、素材を集めておくと良いでしょう。解体の様子を早送りにしてみていきましょう。レベルを上げ新しい装備品をアンロックするのにぶち壊し続けなきゃいけないんで。
ということでレベル2になりました。レベルが上がってもその場で上がるのではなくて、キャンプ場で休むことによりレベルが上がります。そして、鍋と投げナイフがアンロックになり必要素材があればクラフトできるようになります。必要素材を集めるためにまたぶち壊し続けます。さて素材も集まったことだし、鍋と投げナイフを作ってみましょう。あ、そうそう、モンスター倒してもキャンプで休むことにより復活します。ダークソウル方式ですな。中盤以降は、モンスターをリポップしないようにもできるのでご安心ください。このゲーム敵倒すよりか、その辺ぶち壊してる方がレベル上がりやすいです。鍋で料理ができるようになり、投げナイフで敵を遠距離から攻撃することができるようになった。もっとレベルが上がれば他にもいろんな武器を作れることができる。ちなみに 7GTD や THE フォレストみたいなクラフトの細かさはあまりない。鉄からインゴット、インゴットから武器、インゴットを作るのに鎌が必要みたいな細かさはなく。クラフトに関しては、味気なく簡素とも言える。なので、個人的な感想を簡単にお伝えすると、簡素なクラフト要素、のめり込むぶっ壊し要素、そこそこ緊張感ある戦闘要素。総合的に2050円でここまで遊べるのでおすすめといった感じ。だいたいレベル40もいけば全てのクラフトができるようになる。全体見回してもそこまでの数があるわけではない。細かいクラフト要素があると思って買うとこんなもんかってなるのでそこは注意が必要。周辺をスキャンしマップを反映してくれる、各地にあるので忘れずに起動すべし。周辺の地図を手に入れると、とにかくこの世界のマップが広いことがわかる。この広大な世界に、いろいろなクエスト、ダンジョンもあり飽きさせない作りにはなっている。ぜひみんなもこの広大な世界でゾンビと戯れつつ物をぶち壊してみませんか。さて、目的は東のゲートから出て避難所に向かいたいのだが、変なのがおる。こいつを倒さない限り外には出れない。ここでボスを倒すまでがチュートリアル、言うなれば FF7 のミッドガルみたいなもん。バール強化をレベル4ぐらいしておけば比較的簡単に倒せる。いつも思うんだけど、ゾンビのゲームでゲロ吐く巨漢ってどのゲームでもいる気がする。特に印象深いのがブーマー。ダイイングライトにもいた気がするし。とにかくゲロ回避しながら攻撃当てていく。当たれば痛いけど、当たらなければどうということはない。これでゲートが開いて先へ進めるようになった。こっからが本当の終わりの始まり。長い旅地獄への幕開けです。主人公以外に生存者はいるのか？この島から無事脱出することができるのか？ここから先は各自健闘を祈る。いかがだったでしょうか？とにかくゾンビ縛いて、街ぶち壊して、素材集めてサバイバル。Y は無事ハマりましたのでぜひ皆さんもやってみてください。といったところで今回はここまで、あとお知らせです。おすすめのゲーム溜まってます。時間ある時に随時動画投稿していきますので、気長にお待ちいただければ幸いです。それではまた次の動画で。